いつもご覧いただきありがとうございます。この石組みなんですけども、何度か使ってちょっと改良点が見つかりましたので、石の配置をいじくりました。そしてここで燃やした後の燃えかすの処理なんですけども、この100均のトレイを引いて受けようと思います。そしてその上で燃やすのはこの蒸し器、ホームセンターで1000円弱ですね。21センチから31センチまで広がるちょっと大きなやつです。これを焚き火台として使おうと思います。そしてこれも100均の台所用品なんですけども、シンクスライド棚と言います。これ伸び縮みするんですね。片側にこの太さのワイヤーが4本、こちらは3本だったんですね。その3本の方は真ん中の1本を切り取りました。そしてこちらの方は4本あった中の2本を切り取りました。そうすることによってこの自然石の凸凹ですね、凸凹にも対応しやすいようになります。今回は2本買ってきました。でこちらのものは平らになってるんですね。この部分を切り落としてあります。ああいうふうに置いて、その上にこういうふうにかけられるんですね。そのためにこれがあるとこれができなかったので、これを切り落としました。でこれからはこういうふうに使っていこうと思います。そして今日はとてもシンプルなラーメンを作ります。
キンラーメンは出来上がりですね。そしたらこれを外してでは、いただきます。チキンラーメンミニサイズを3つ分ですね。いただきます。今日初めてこの蒸し器を焚き火台として使用したんですけども、合格点の感じですね。よく燃えたと思います。ただ真ん中にこの持ち手を残したのは、これはちょっと失敗ですね。ない方が薪の移動とかが楽ですね。だいたいこんな感じです。今日は麻紐を使ったので、思いのほか着火がすぐにできちゃって、その後の体勢であたふたしてしまいました。まさか一発でつくと思わなかったんで。那須高原もだんだん紅葉が落ち葉に変わってきています。以上です。ご覧いただきありがとうございました。